はい、こんにちは。ベタ踏み親父です。Z7 班 RS ですね。エンジンのオーバーホールに入っていきたいと思います。ガソリンホースを抜けば外れます。次にシートを外します。取れました。シートが乗ってました。